トーナメント出ていく。新しい時代の幕開けですと。APPT マニラ最終日。 APPT ミニチャンピオンシップです。アベレージが6万2000ですが何ペイですか7万2200円。マジでフリップかね。一生負けたなこの斜めのフリップ。破産です。負けました。会長サムギョプの出来はどうすか。うまいな。やっぱこの味噌だれにサンチュ包んで包んでこのニンニクちゃんを乗せてこのキムチをやって食うのがうまい。さすが何回も韓国行ってるからですね。そしてキムチチゲとかも美味しいですね。いやいい飯食うとハイローラーも勝てそうやね。うまい。いやーちょっと最後のハイローダー優勝してください。ここからもう正社員じゃないから。そうですね。だいぶもう正社員から脱却して優勝するわ。普通に結局正社員あかんと思う。目線合わせすぎた。正社員が優勝できるわけない。会長、はい。ご飯ごちそうさまでした。ああ、うまかったやろ。うまかったっす。いつもほんま美味しいご飯ありがとうございます。で正社員企画はもう終了っていうことなんで、あもう今日ちょっとキャッシュでもやって帰りますか。まあ、そうやな、正社員はもう金なくなったらキャッシュするしかないやんな。そうですね。私 N ロマンチャンネル代表取締役 CEO でございます。どういうことか分かる？どういうことですか。社長はキャッシュしないっすよ。早な。地下労働なんてしません。そらそう。クレジットカード使いました。金ならなんかありが何ぼでもある。たいことに別にこの遠征10万ペソ、要はその正社員の1ヶ月分の給料しか使ってない。も助かってるっす。う全然こんなんもうペイのペイです。なんでちょっと金借りました。強い。最終日なんでね、はい。このトーナメントが本当にラスト、あと10時間後ぐらいにフライトというところもございますんで、最後この、10万ペソ出しのハイローラーに出て、ハイローラはい終わりにしようと思います。ー高いね正社員やからそれは負けたよ今までずっと、はい。これが代表取締役 CEO になってしまったんだからそれは優勝しますよ。これが本来の俺であるっていうところをぜひ見ていただきたい。じゃあエントリーしようか。いいでしょう。ちなみにこれマックスレイトです。閉まってます。社長出勤もええとこ。社長出勤ですこんなの。運ゲーなんで頼めない。ハイローラーとは10万ペソなんか安いもんですよ。25万やろ。さすが。正社員1ヶ月分の給料やろ。会長にとってはもう1日ですか。3日やな。3日で稼げる。お前らみたいにその生活に追われてるような人間じゃない。庶民。戻ってきたな。庶民がや。戻ってきたな。なんか土下座してさ、頭こすってさ、金借りたりしょったよな、お前らにさ。しょうもない。本来の姿じゃない、それは。俺はこうよ。バチコーンってロマン求めるために金使っていくからね。レジストすぎて出られへんかな。いや、いけるよ、さすがに。10分やろ。まだあと5分。なんかもうちょい遅く入りたかったぐらいな。9分に来たかった。
8時9。あ、来ましたね。俺のエントリー表が発行され来たー。Thank you so much。8トナメ。8トラム。King. Oh no! I didn't think the queen was coming. I felt like the clock. Yeah. Doom, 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 doom. That time. Did you think you had HP? えぐいBefore I had ね。 pocket えぐい。 kings. Ah, misread my head. 会長、はいはい。このトーナメタイムバンク採用されててサクサク進むからあんまりちゃんとお届けできてませんかもしれませんが、えぐいのくなってます。まあ10万点から始まって17万点にものの10分で増やしたよ。はい、秒でね。秒でうん、全ポットを取ってな。あれが代表取締役 CEO の効果やったよ。そうですね。ガッツン増やしてで平均でなオープンしてじゃあなんか40BB ぐらいのオリン飛んできたなでこうでしたらキングクイーンや言ってしかも
ピンクインクラブクラブで俺エースクラブやった言ってえしっぷりみたいな食べ倍乗ったやんみたいなあれやばいなグロ画像。しかもまあルバークイーンまでのお墨付き。まあでもまだ残ってるんでまあそうですね。全然 25BB あるんで次が今何万点あるんですか？ 7万5000じゃあ次 25BB。あ許したるわまあこれ半ですね。なんでやな Doom, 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 doom. 頑張りますまあ余裕ですわちょうどシェー。あれやばいな久しぶりに勝った久しぶりに勝ったっすね。はい、そう。マジで久しぶりやなとこで勝ったっす。キングハート、ジャックダウン、ファイブハート。5 split. Eight hearts.来てますね。20万2000 10万2000戻しました。 20万と2000 20万2000初期差の倍。熱っ。アベ上になりました。20万2000点。コストでいきます。30ビ以上あります。ここやったか会長の福できましたが、優勝300万。やりますよお願いします。これはいいよ
こんにちは。N のチャンネル代表取締役 CEO の N ちゃんです。豚です。よろしくお願いします。マニア遠征全日程が終了いたしました。お疲れ様でした。お疲れ様でした。大負け。はい。負けたね負けて焼けすぎて動画撮るの忘れてました。はい。ほんまにすいません。今更気づくという、今気づいてですね。じゃあ今はいつなのかと申し上げますと、1月22日です。くっそリアルタイム。この動画見てる頃にはみんな忘れてると思うんですけど、私 N ちゃん絶賛炎上中です。通知えぐいことえぐいですね。はい。話題ですね。はい。APPT マニア編7日間の正社員企画、結果発表。確かに。大負けです。さっき言ってます。まあ王はちょっと負けたね。正社員として大負け確かに。ですと。僕はキャッシュゲーム、バカラ、トーナメント、この3つのポートフォリオでやらせていただきましたね。なんか本業と、そう、本業、副業、投資、これをずっとチャンネルでは伝え続けてきました。言ってたな。本業は正社員としての稼働です。副業は応急処置。で、トーナメントは投資と暗号資産。そんな感じでやらせていただきましたが、それぞれの収支を内訳で発表していきます。キャッシュゲーム、本業です。来ました。これがですね、38時間プレイしました。少ない。じゃあそれ正社員でクビです。副業とかにちょっと近いです。赤いやつ。だから、本来であれば7日滞在なんで、1日8時間打ったとしても56時間のところ、38時間と、あんまり打てませんでした。とはいえですね、キャッシュゲームでは16万8000ペソ買ってます。めっちゃ買ってますね。42、3万円。お、すごっ。これは素晴らしい。ありがとう。だからまあ結構時給はいいよな。でまあ1-3から5-10まで結構幅広いレートを出していただいたんですけど、マニラのキャッシュゲームの初版は勝てるな。ポーカー初心者におすすめしたい国ナンバー1はラスベガスやね。ぶっちゃけポーカーで勝ちやすいっていう観点でな、やっぱラスベガスやったんやけど、でもラスベガスって遠いし高いやん。まあ行くまでが遠い。そう。物価高いは、その行くの遠いは結構障壁高いみたいな。マニラはね、5時間で着くし、物価も安いし、アメリカと同じかちょっと上ぐらいのレベルかなっていう印象。だから勝ちやすい。結構、低いレートで楽しめつつ、低いレートでも割と勝てるなって印象やったんで、僕結構ポーカー初心者でどこ行こうって考えてる人にはもうマニラを全力でお勧めしたいかな。確かに。思います。あとは岡田マニラだけじゃなくて、2エースとか、シティオブドリームズとか、カジノもいっぱいあるから飽きないよね。いろんなところ行ってポーカー楽しめるっていうのもありますんで、ぜひ、ポーカーするなら、キャッシュゲームするならマニラに行ってみてくださいということです。次です。バカラ。来た、副業応急処置。バカラのテーブルに座った回数だけメモってるんですよ。ちなみに16回です。多いな。キャッシュより多いね。16回座りましょう。収支がですね、なんと15万2000ペソ勝ちです。勝ち？負けじゃないんや。大勝ち。勝ってるやん。えぐ40万勝ちました。時給20万。えぐいやん。だからキャッシュとバカラ合わせて32万ペソ買ってるんで、もし仮に俺がもう普通に正社員として本業と副業だけやってたとして、投資はしませんでした。100万もえぐっ。投資してなかったら投資フェーズの時間を全部この本業に当てれてたわけで、もっと稼げる。本業やってる方が稼げたよねって結果でしたと。そこはちょっとポジティブに捉えていただきたい皆さんね。じゃあ皆さん気になるですね、トーナメント、投資、一生やらんもトーナメント、クソ競技、誰がやってんの、バカじゃねえよ。トーナメント、こちらの結果を発表していきます。出場したトーナメントの数が、8回です。で、インザマにインマネした回数が、0回です。バウンティー1枚だけ取ったんです。
25,000ペソやったっ5000けペソ。のバウンティーだけは一応取ったん悲しいで、なその分はぶっちゃけ入ってますと。で、負けた金額が42万ペソです。つまり100万。よし。つまり、僕がもし仮に正社員じゃなくて、やってなかったら100万負けてると。やばいな。そんな感じですね。きついな。ポジティブに変換するなら、100万負けれたっていう。25万しか持ってなかったのに、確かに、100万負けれたっていうのはポジティブ。すごい。とはいえ、ちょっとな、振るわんかったな、この度。いやー、いいとこまでは行ってたんですけどね。8連続ノーインまでやったけど、感触は良かったかな。その結構終盤でフリップ負けたりフェイバリット負けたりしてもう下山みたいな、でもそこまではたっぷりぐらいで進んでますみたいな状況がよくありまして、俺今までさ、俺勉強してないみたいな言ってましたね。そうなんかそんなんダサいみたいなって言ってるやん。いや負ける方がダサいな負ける方がダサいなと思って最近ちょっと勉強始めまして、その成果がちょこちょこ出てるんじゃないかなと。ただまあチップが増える減るそういうのじゃなくて結果が出るかどうか、それだけが大事なんで、前今回負けてしまいました。でじゃあトータルの収支がマイナス10万ペソ、正社員1ヶ月分の給料を持っていき2ヶ月分の給料がなくなりました。そうでした。夢見せないのかな。この APPT の動画10本出したと。出したね。過去一ですね。正社員企画っていう、ちょっと他の YouTuber がやってへんような、小さい少ないため線から、正社員1ヶ月分の給料がどこまで増やせるのかっていうチャレンジやったんですけど、いい子は真似しないでください。とはいえ、キャッシュゲームだけやるとかの遠征内やったら、マニラはいい国だと思うんで、本当に今回ちょっとトーナメントにたくさん出て、エンタメ要素もぶっちゃけ入ってるんで、すいませんでしたという感じです。っていうのが結果発表です。でですね、続いての動画は、なんと ASPT 韓国編やってまいります。来ましたよ、韓国編です。しかも結構リアルタイムですからね。N ちゃん、私ですね、韓国で1月の18日から開催されている ASPT アジアシリーズポーカーツアーですね、こちらに参戦してきました。もうだからちょっと遅く撮って持ってるから、エンディングをもう一昨日帰ってきました。そうです。なんで結果知ってます。珍しいよな、結果知ってるって意味やから前の動画のエンディングで次の動画の結果知ってるっていうなかなかありえる。みんな知ってると思うんですけど、ぶっちゃけASPT エグいです。ぶっちゃけいろんな意味でエグい。ロマン詰まってます。いや、過去一のロマンやね。体現してきました。N ロマンチャンネル。今まで散々言われてきたよな。トビンチャンネル言うてる。N トビンチャンネル。N トビンチャンネルって何や2024年大ゴケ。もうクソ。俺ぐらいちゃう？あんだけトナメの動画出しとって何十連続でノーインまで。いや、すごいですよね。終わった。あんだけ飛ぶのを見せれるチャンネルってなかなかないですからね。意味わからん。2024年にも大凶でしたね。間違いないですね。ただ、結果はめちゃくちゃいい動画ですと。おもろい動画、ロマン詰まってる動画、夢と希望と爆笑、この3つをお届けできる自信ありますが、いやー、大反省をせなあかんな。ぶっちゃけ反省してます、私。こんな感じ、ちょっと陽気に動画撮ってるんですけど、ちょっとほんまに、すいません。この場をお借りして謝罪をさせていただきます。この動画が出てる頃は今じゃないと思うんですけど、ASPT が終わった直後にですね、私、N ちゃん、改め、私、中田裕樹、皆さんに無礼な態度を取ったこと、それで炎上いたしました。大変申し訳ございませんでした。本当に反省してます。もちろんASPT を運営されているスタッフの皆様で、その場に居合わせたプレイヤーの皆様もそうなんですけれども、やっぱポーカーをやってる全ての皆様に対して今一度改めなきゃいけないなと、ぶっちゃけ本気で思いました。こういうキャラクターというか、僕これ持ったりしてないんで、会場で会った方わかると思うんですけど、僕ってこのまんまなんですよね。残念ながら。ある程度の礼節と礼儀は重んじてるつもりではあるんですが、普段はやっぱおちゃらけてる人間です。で、彼も
そうで、やっぱり撮影をさせていただいている立場にもかかわらず、やっぱこう相手を不快にさせてしまうような言動だったり行動、これは動画の性質上あったなと、正直反省しました。はい。なんか、自分たちのキャラクターを貫くっていうことを、大事にするのは当然だと思うんですが、それを他人に迷惑をかけてまでやること、これ間違ってるなと。めっちゃ反省しました、僕。ぶっちゃけ。僕も一発の経営者なので、他人に迷惑かかってまで自分のやりたいことを追求するべきではないと。そう思ってます。しかし、本件は、というか僕らの動画撮影のスタイルっていうのは、本当にみんなに迷惑をかけるようなスタイルだったなと、改めて思いました。なんかポーカーってやっぱテーブルにいろんな人が座って、そこを撮影するわけで、俺が要はこんな感じでピンで撮影しとったら、何の迷惑もかからへんはずで、攻撃的な発言とか、特定の人物を何か威圧するような行為っていうのをやってたらダメだと思うねんけど、普通に撮ってたら確かにそういうトラブルにはならへん。しかし、ポーカーってやっぱ、プレイヤーがいて、ディーラーがいて、運営がいて、一つの動画が成り立つっていう性質である以上は、ちょっと今回のようなことは、これから先はもう絶対にないように心がけようと思いました。大変申し訳ございませんでした。ということで、ちょっと真面目なターンが続いたんですけれども、ここからちょっとスタンス変えまして、今回ちょっと炎上してしまったことも含めて、ASPT さんには確認しました。動画上げていいかと。いやー、もうさすがに動画までできんでしょ、これは。そう。ほんまにパラダイスシティっていうカジノに対してもそうだし、ASPT っていう運営側にもそうだし、目をかけたんで、オクラになっちゃう可能性も全然あったなと思ったんですけど、運営側に確認したところですね、快諾いただきました。本当にありがとうございます。僕ら素材がなかったから取りに行ってたんです。目を言うと。しかし、さっきも言った通りですね、この ASPT 編はえげつない結末になってます。ぶっちゃけ炎上して、どんだけうるさかったんやろと。どんな態度やったんやろこいつらとか。何があったんって気にはなってると思います。この動画に関してはお気を悪くされる方もいらっしゃると思うので、その方に関しては初め謝罪させてください。申し訳ないです。気悪い動画上がるかもしれないです。とはいえ運営側に許可もいただいて表現の自由ございますんで、我々としても精一杯面白い動画作って、ASPT 編最高の脳汁お届けできるように頑張ります。今せかせかな動画作ってもらってて、急いで、もう編集者もおもろすぎるわ。もう大爆笑で腹筋22個に割れたり。いや、めっちゃ割れるやん。えぐぐバックやな。ほんまにえぐいって。でもえぐかった。もう正直まだ興奮冷めやらぬ中、この動画撮影してるんですけど、次回の動画ぜひ楽しみにしていただければな。いや、本当に、もう来週から ASPT 編になりまして、早い。3本から4本ぐらい動画上がると思います。ぜひですね、動画を楽しみに待ってください。ということで、今回の APPT 編楽しんでいただいて皆さん誠にありがとうございました。次回の ASPT 編も我慢してください。我慢してください。周りの人に迷惑をかける、これは本文ではないんで、それだけはないように以後徹底してまいりますんで、またどこかの会場でお会いしたときはもう絶対に第一一声は謝罪させていただきますんで、よろしくお願いします。お疲れして。アジアシリーズポーカーツアーにやってまいりました。トナメで一撃、それだけなんで僕の勝ち方は。取れ高えぐない？出て買いに来てんのか俺ら。ロマンを届けられた。はっ